魔界の門まで来たのだ。おい、どうなんだ。ラシャドを倒すのは一番最後だ。魔王に挑戦しに来たことを褒めてやるのだ。プロミネンス・フェニックスが貴様を取る。はい、残念。ここはフェニックスとバトルです。ああ、ずるいぞ。不死鳥の相手はこの魔王。さっさと片付けろ。勝っただけだ。教えてやる。貴様は燃え尽き灰になる。プロミネンス・フェニックスの紅蓮の炎で。なぜあそこまで俺を。ハイブリッドドライブスタジアムにはリバースサイドのセンタープレートがセットされているぞ。ブロックフェンスのついてるやつだろ。どんなバトルになるんだろうな。それよりフェノメノだ。フェノメノか。あいつラシャドのことを本気で憎んでるみたいだからな。このままだとベイブレードが憎しみを晴らす場所になる。俺たちに何かできないのか。まずはラグナルクがセンターに飛び込んだ。さあベリアル、ラグナルクをどう攻めるのか。行くのだベリアル。行けるか。やはりブロックフェンスは突破できないぞ。どうだアミゴ、アタックできるもんならやってみろ。やってやるのだ。デンジャラスシュート。まだまだなのだ。デンジャラスシュート。ベリアル、当たることすらできない。このままスタミナ勝負になるのか。おっと、危ねえ。突っ込め、ベリアル。避けろ、ラグナルク。魔王、バトルだ。センタープレートはどうする？不死鳥に魔王の強さを見せてやるのだ！